final chapter. The man who erased his name. Roll credits. We set the title. Joryu. 先ほど鶴野さんから連絡がありました。三代目西谷誉は死亡、鬼神会の拠点も焼けたと。鶴野は初めから西谷を殺す気でいた。ええ、近江連合の解散を前に西谷の排除は避けられません。その最も確実な方法は彼を殺すことです。それを望まないのはあなただけでした。そうだったんだろうな。近江連合と東城会を同時に解散させるとなれば血が流れずには済みません。西谷の死はきっとそれを最小限に抑えたはずです。より大きな犠牲を出さないためには誰かに泣いてもらわなきゃならない。天下国家を語る連中はいつもそう言ってことを進めるかもしれませんね。鬼神会は殺し屋の元締めのような組です。西谷の手もだいぶ血で汚れていました。彼の犠牲が役立つなら私もそのように進めます。渡瀬や大吾も同じだと思うか。少なくとも理解はするでしょう。彼らは組織で万単位を束ねる立場。おそらく日常的に残酷な損得感情を強いられてきた。例えば今回の件を知って鶴野にペナルティを与えるか。答えはノーです。仕事が一段落したんで報告に寄っただけなんだ。鶴野に聞いていたんならそれでいい。とにかく近江の解散を前にその最大の障壁はなくなりました。あとは渡瀬の出所を待って極道の解散を見届けるのみです。あなたも一旦蒼天堀を引き払ってはどうでしょう。また渡瀬が出所する前日にでも戻ってくればいい。寺にこもってろってことか。今すぐにとは言いません。やるべきことが済んだらで結構です。今夜はお疲れでしょう。赤目さんのところでゆっくり休んでください。It's okay that we killed him, Kiryu. He was a piece of shit, right? I don't think Kiryu would ever be okay with that, though. Like, even though we've seen him beat people to death, that clearly didn't die. They clearly didn't die, though, you know, canonically. All those people he shot earlier in the game, they didn't die. We know that. We know in our hearts that this man has never killed anyone. Ever.That being said, though, if they apprehended Nishitani, I'm sure there were a bajillion crimes they could have pinned on him. They could have just got him arrested. If they can somehow keep him imprisoned the entire time during the dissolution, it would have worked out. But then when if he ever gets out of prison, we'll be back to square one, I guess.Just make sure he has a really long ass sense, though. You know, that could have happened, right? Any new stuff showing up here? I think not.
Oh yeah, I should probably sell off some of the plates I bought. I got earlier. いらっしゃいませ。I'm selling. ありがとうご。I wish there was a way for us to keep selling off plates from her. I guess you can buy a bunch of cookies from her and then sell them. Yeah, we can't afford to upgrade anything anyways. Should I call it a day? Yeah. Still some time before Watase's release. Once I'm ready, I'll meet with Nama and head back to the temple. Anything new pop up? Nah. Yeah, it's just getting platinum and doing this, which I do not have the skill for. And I don't think there's any sort of cheat item that helps you with it. Trying to get into another fight. Jesus Christ, can you guys walk any slower? It would have been faster to beat them all up.
Kind of awkwardly quiet here. Don't you guys have work to do? Or you just stand around there? You're not even facing your laptop, you're just cross-armed. Alright. 一度寺に戻りましょう。よろしいですか。Alright, sprint church to the temple. もうやることは全部済んでる。さすがですね。では大阪ともしばしのお別れです。渡瀬の出所を待ちましょう。Or is he? Meanwhile, in Yokohama, the events of Yakuza 7. Yamato's car fitting plant is destroyed in a fire. Okay, Okubo, Naidoji officer, President Liberal Party chair, ousted. Okay, Ryu Aki is chosen as an unlikely successor. The Omi Alliance behind him, okay, strong arms his way to the top. Assuming our Akawa acting captain of the Omi Alliance comes to Osaka. Well, the night before Masaru Watase's release from prison.酒が聞いとった量とちゃう。ええからあれだけ持ってこいや。色つけて腹たるわ。おお、鶴の葉。久しぶりやの。あんたも忙しそうやないか。まあなあ。明日になったらやっと肩の荷下ろせるわ。そうか。頭が戻ったらいよいよ会長も後目譲るやろ。明日の出所祝いはその景気づけや。渡瀬組が忙しになるんはむしろそっからちゃうか。確かにせやな。けど頭の襲名を一番喜ぶはずやったんは西谷会長や。それが今時勝ち込みでやられた上に上流とかいう犯人も見つからん。ほんま何があったんや。うちでも調べとります。俺も世話になった会長殺されて腹渡にゆっくり帰っとる。世話になったお前がかいな。なんでか。なんやおかしなこと言いましたか。俺まあある意味可愛がられとったもんなお前西谷会長にじっくりなぶられながらごつなったんやろ。身も心も奴隷にされとったんやな。あの人は関西極道の鏡です。可愛がられて光栄でした。ふん。西谷会長のことは親父も胸痛めとるはずや。明日は明るく迎えたってくれ。ふん。言われんでも分かっとるわい。ほなな。同じ近江の門に嘘つくっちゅんは胸が痛みますね。そんな余裕あるかい。こっちも命がけや。あいつなんか解散宣言聞かされて真っ先にブチ切れよるやつやで。ほんま明日は誰が何しおるかまるで見えん。久々にヒリヒリしますわ。桐生さんはどないしてる。
まだ大道寺一般とこです。これから大阪来るはずで。明日、いよいよですね、桐生さん。座禅中なんだがな。ええ、ではお構いなく。いいさ。いつでもどこでもできんのが座禅のいいとこだ。大道寺にとって極道の解散は、言ってみればどうでもいいことでした。しかし今になって風向きが変わってきたようです。ん？あなたはご存知かどうか、青木亮という都知事が荻窪先生を追い落とし、後釜として民事党の幹事長になりました。彼こそが表の政治と裏の謀略で近江や東条会に首輪をはめる権力者です。若くして図抜けた力を握ろうとしています。それは大道寺一派にとっても目障りこの上ない。でも明日突然近江連合が解散すれば、青木には深刻なダメージでしょう。つまり？あなたのしている仕事は一派にとっても有益ということです。加えて渡瀬組から受け取った500億の資産ただ飯食いと言われたあなたが誰よりも大道寺に貢献している。そうやって金で手のひら返してると安く見られるぞ。命を救われた恩もある。ま、それは私の個人的な話ですが。どうした？今日は嫌にしようらしいな。部下との密なコミュニケーションは組織運営の基本です。勉強になるよ。まあそんなわけで、今の仕事が済んだら少しのんびりしてくるといいでしょう。私から上の者にあなたへの褒美をねだっておきます。褒美？ここにこもりっぱなしでは息も詰まります。休暇で一人旅なんてどうです？いい気分転換になりますよ。沖縄や神室町はさすがに避けていただきますが、なるべくご希望に沿います。 Maybe Hawaii 一人旅か。普段はあまり頭にないかもしれません。でも改めて考えれば、一つくらいどこか行きたい場所はあるでしょう。そういやいつかハワイに行きたいと思ってた。何か思い入れでも？ユミが言ってたんだ。結婚式といえばハワイでしょって。何かのバカ話の時にポロッとな。ユミというのは沢村ユミさんですね。沢村遥の母親。あなたにとっては。 Thanks for mansplaining my own relationships。七原昼記念協会。ん？ひまわりという片田舎の養護施設で育ち、夜の街に生きたユミが憧れた場所だ。その教会がハワイに？だから俺は死ぬまでに一度この国から出て、こいつをその場所に届けてやりたいと思っていた。俺が唯一ユミに贈ることができたプレゼントだ。桐生さんにそんな素敵な思いがあるとは知りませんでした。花は？はい余計なお世話だ確かに私の悪い癖です。アイスとは結婚を約束していたわけでもね。若い頃俺はずっと思いを伝えられずにいた。やっと口にできたのはあいつの死に際だったんだ。桐生さん。やっぱり今のは忘れてくれ。ハワイってのもたまたま思い出しただけだ。それにまずは明日を乗り切らねえとな。近江の極道たちを前に
いきなり解散を切り出すんだ。何が起きるか分かんねえ。ハワイや旅行先でなくてもいいんです。他に何か欲しいものがあれば何でも。俺は自分の人生も名前も消した男だ。ロックレッツ。欲しいものは何もねえ。もしあったとしてもあんたに用意できるもんじゃねえ。実を言えばあなたが望むものは分かっています。しかし沖縄の子供たちと会わせることだけはできません。ああよく分かってる。Guess I'll stay at Kami's again. Anything new popped up? Nah. No need to take in the sights. He's already been here a bajillion times, even if it has been a month since last time. No need to redeem that at this point. I wonder when Kiryu will get the canonical blue tie from Yakuza 7. Yatto kihatta! Omae mo kitei tan ka?するの。ええ、あんたをお待ちしとったんです。こちらの暇人が上流来るまで待ちたい言うて急に来てな。うちは忙しいっちゅうのにほんま迷惑やったわ。わあわあったわあった。うっさい女やの。どうした、何があった。ええ、大したことやないんですが明日の話です。もろもろ説明しとこう思うて。せやけどここじゃなんですから。明日親父とは蒼天堀の外れにある建築現場で待ち合わせです。親父は無所出たその足で来ますんで、バシッとスーツに着替えてもろうてから近江連合の本部へ向かいます。渡瀬は俺が来ると知ってんのか。ええ、弁護士捨てですが親父にはあんたのことを何もかも知らせとる。俺らが西谷やった時あんたが居合わせとったことも。そうか、その説は騙すような真似してすいませんでした。お前が説明したい話ってのはそっちか。後悔してるわけやない。やり直せたとしても俺はやっぱり西谷を殺します。ただ騙し討ちであんたに手汚させといて、あいつは殺すべきクズやった、自分は正しかった言うて詫びも入れんのは、それはあかんと思い直しました。明日をもって俺は何の肩書きもない元ヤクザや。そんなもんに頭下げられたとこであんたにええことは何もあらへん。せやけどほんまにすんませんでした。極道として生きてきたのは俺もお前と同じだ。すんませんじゃすまねえことだらけ。お前だって今本気で許されると思って頭下げてるわけじゃねえだろ。お互いやっちまったことはこの先の人生で背負ってくしかねえ。近江や東条会を解散させたとこでそれは同じだ。要するにそれはお許しいただけへんということで。
lift your head already. もういいから頭を上げてくれ。わかった。いえ、許すと言ってくれはるまで、俺のこんな頭ずっと下げとったらええんです。じゃあ、許す。ほんまでか。で、話はそれだけか。いえ、一つだけやけど、ええニュースもあります。ん？さっき、近江連合の本部に侵入者が現れました。その一人が元東条会の春日一番って男で、桐生さんご存知でっか。最近18年ぶりに無所出てきたんです。うっすら聞いた記憶はある。18年前は俺も檻の中にいたんだな。別の無所だったが、それより春日はなんで近江に侵入を。春日はもともと荒川真澄の子分でした。それが出所後、浦島太郎をよろしく神室町に戻って、そこで荒川に撃たれたんです。なんだと。その時荒川は近江連合に対して東条会の裏切り者を演じ取ったとこでした。芝居を続けるには元東条会の子分を容赦なく撃つ必要があった。それにそうせな春日は他の近江に殺される可能性が高かったんです。だから荒川はギリギリ殺さんように春日を救うために撃った。大した離れ技じゃねえか。春日はその後、荒川の真意やら解散計画のことやら全部知りました。で、おやすさんと慕う荒川の呼びかけに応じて大阪へ出てきたっちゅうわけです。明日解散宣言の時も俺らと一緒に備えてくれる。戦力として期待できんのか。真島五郎と西島大河相手に互角やったそうです。もちろん春日はもう何人か仲間連れてましたけど。そいつは確かにいいニュースだ。明日うちの親父が解散切り出した時、はっきりどうなるか読めません。信用できるもんはほんの数人。せやけど、親父と東条会の六代目はその場の近江全員に宣戦布告する覚悟です。二人を守りきって解散を遂行するんが俺らの仕事や。ああ、いざって時は俺もあいつらの盾になる。 I'll make a cameo。 その用心棒代込みの500億だったんだろ。恐れ入ります。ほな、桐生さんも明日に備えてゆっくり休んでください。Is there gonna be more gameplay right now, or... Okay. This is point of no return. Alright, we've reached the point of no return, everyone, and, let's see. Let's take a look at the map. But I don't think there's anything else waiting for us. At this point, we've exhausted everything, haven't we?We can't do this. We don't have the skill. And、we're not gonna grind our way to this. And I ain't getting all the balls. I have enough balls already, okay? I'm happy with the amount of balls I have. I'm content. Do we have any last words with Akami? Joryu! Dore ni suru n?Okay, if that's the case, let me take one more bathroom break and we'll finish up this game.
Okay, it's time for us to erase our name. Gonna call it a day. Be advised, from here on, consecutive battles will take place until the game's finished if needed. Now it's the time to replenish things such as items, and the story's climax will play on multiple event scenes after 1 hour. Please ensure you have ample time set aside before proceeding. Yeah. It's a good thing the game warns you. I appreciate that. お待ちしておりました。親父も時期到着です。今出所してこっちに向かってますが。Seeing how these characters weren't in Yakuza 7, I wonder if they die here. ようがようが無所での出迎えは禁じられてます。それは大見連合若頭でも同じことで。ああ、承知してる。せやった。あんたも10年くらってはったな。親殺しの罪で。これから近江ぶっ壊そういう俺らも似たようなもんやけど。なんや、シシド。急におじけづいたんか。長年あった極道の組織と歴史を俺らだけで幕引こ言うんです。頭は緊張せえへんのでっか。しとるかもしれんけど、もう腹は決まっとるからな。お前気ぃつけろや。親父の前でそんなくだらんこと言うんちゃうぞ。Hey. Oyaji! Okaeri nasai! Oh! Osama! Oyaji! Gokuro-sama deshita! Oyaji!おやじ、お前らもご苦労やったの。おかわりありませんな、おやじ。おかえりなさい、鶴野。獅子堂、ようやったな。死んだはずの竜を生き返らせたんや。大変やったやろ。Masaru Watase, Omi Alliance, Captain Watase, Family Patriarch. 手こずりましたけど、元手が500億あったもんで、大道寺の首輪もかなり緩くなりました。よう来てくれたな、キリオン。お互いややこしい立場になったもんや。あんた探すのにどんだけ銭つこたか。あって早々、金の話とはな。昔はもっと夢のある男だった。死人に化け取った男がどの口で言うとるんや。大体最初から無理やったんとちゃうか。死体も身内に堂島の竜が死んだ言われて誰が真に受けんねん。そんなもんアホだけや。お前以外はみんな騙せていた。本気でそう思っとるんやったらあんたも大概やな。しゃあけどその話はもうええ。今日はあんた抜きではやれん一大事がある。極道終焉の日や。ああ、思い切った手に出たもんだ。お前も大吾もわしらが思い切ったんとちゃう。時代がわしらを追い詰めたんや。政治家や警察の皆様がとうとう法律でわしらを人間扱いせんでもええようにしてくれはった。この先極道は組織ごとお上の言いなりになるか、地下に潜ってマフィアになるかや。そうらしいな。今やったらまだ第三の選択肢を用意できる。組を解散して新しい受け皿でできる限り多くの極道を救い上げる。これが遅れれば遅れるほどわしらにできることはなくなってくんね。ほんでより多くの極道を路頭に迷わせることになる。それが正しい判断かどうか正直俺には分からねえし、口を出す資格もねえ。だがお前らが命張ってやろうとしてることだ。手重ねえ理由を思いつけなかった。
あんたも大道寺のリスク背負ってきてくれてることは聞いとる。それでも近江連合と登場かい。この二大組織に引導を渡すには伝説の極道たちが必要や。ふん、今日は頼むで、キリハン。親父、解散届はお持ちで。ん？歴史的な瞬間です。解散届持って決めのポーズくれませんか。おい、アホなこと抜かすな。ええやないですか。今時は何でも記録に残すんです。ねえ、キュウリュウさん。あ、おい、シシド、he's betraying us。 手加減にせ。死んだはずの東条会元四代目と結託した近江連合若頭、組を裏切り近江連合の解散を画策。その懐には今警察への解散届が入っとる。なるほどな。お前は解散に反対っちゅうわけか。獅子の近江の人間がこの動画見てもうたら誰かてお前らぶっ殺すわ。そんで俺は裏切り者暴き出した英雄になれる。何やと。とりあえず渡せ組はいただいとこう。もう根回しも済んどるんで。なんやお前ら。組長も頭も反逆者やった。そらみんなアホらしなるわ。あんたは親父らに尻尾踏んのに夢中で下のもんが見えとらんかったな。要は器が小さいいうことです。お前は違うってな。部をわきまえて一歩一歩行きますわ。まずは組長から始めて、ゆくゆくは近江の跡目。大きく出やがったな。生まれが悪いもんで俺はチャンスと見たら命張るも惜しないんや。今日まで2年ずっと待っとった。近江解散の陰謀を暴くこの決定的瞬間をな。そんな前から裏切っとったんか。ドアホ、先に裏切ったんはお前らやろが。I knew it. It was Rubber Knives. Kiryu Kazuma ni Watase Masaru. Omae ra kuso mushi da. Uragiri mon no oibore domo. Anta wa nande kitorun ya? Nishitani kaichou. Nishitani kaichou wo koroshita n wa俺やったでしょ。桐生さんはその現場におったが俺の背中越しにしか見とらんかった。血のりが出るおもちゃで刺すふりしとっただけや。ちゃんとすぐそばまで救出チームを来させとった。全部計算づくや。お前らの悪巧みもここまでやな。なんでや、シシド。お前も西谷を恨んどったやないか。せやのになんで。おっしゃる通り、俺は西谷会長にずっと命逃げられて何年も地獄を味わわされてきた。そこに手差し出して拾ってくれたんはあんたや、頭。その恩をあだで返すんか。ガキンコロ、ゴミクズ同然やった俺が今じゃ肩で風切って街歩いとる。ずっと憧れよった眩しい夜を生きとるんやで。強い側に立って初めて分かった、力と恐怖で人を支配するっちゅうのはこんな気持ちいいもんなんやな。
お前、俺が食う飯、着る服、抱く女、あんたはそれを俺にくれたったと思うとるかもしれん。ああ、ちゃうで。何年もかけてどん底から這い上がったんはこの俺や。あんたは最後にほんの少し手差し出しただけ。どえらい勘違い男のあんたにアコで使われて、何遍ぶっ殺そう思うたかわからんで、我ながらよう我慢できたもんや。あんたに借りなんぞない。俺が手にしたもんは全部この俺が自分の力で勝ち取ったもんや。それをなんや、国をなくすやと、近江連合を解散させる、アホ抜かせ、頭湧いとれるか腰抜けか。獅子堂、せやけどお前らの陰謀騒ぎ立てたところで何の証拠もない。時が来るまで泳がしとくことにした。さらに証拠掴んだとして、一人で近江を塗り替えれる思うほど俺もアホちゃう。ちゃんとその後の絵描いてみせな。誰もついてこんや。鬼人会を後ろ盾にしたらみんな解決や。この間火事場で助け出した西谷会長に俺は手の内全部晒した。桐生一馬の生存、近江連合と東条会の解散計画、驚愕の裏切り、許しがたい陰謀だよ。だろ、渡瀬の兄貴。昔はあんた人言派の出ってことも気にせず俺を認めてくれたじゃない。極道は力さえありゃそれが全てだって。口だけじゃなく手本も見せてくれた。あんたを本物の男だと信じたから、代わりに手汚すのだって構わなかったんじゃねえか。あんたが任侠の善玉みたいな顔してられんのは誰のおかげだよ。なのにこの俺を解散の邪魔だ、殺せ、始末しろときた。耳を疑っちまうよな。ちゃう、あんたを殺すっちゅうのは俺が言い出したことや。黙ってろ鶴野、言い訳にもならねえんだよそんなもん。俺のことも近江のことも渡瀬の兄貴は裏切った。俺らがそれでどんだけ傷ついたと思うなあ。それに引き換え獅子堂、お前はマジで大手柄だ。愛してるぜ。あんたらがいらんいう近江の組織は俺らが丸ごといただいたる。そのためになら憎い相手だろうと喜んで尻尾振るってわけだ。おうよ、そこまでやったから今この状況がある。正直に言うと英気にはこの状況は想定外や。相手は渡瀬組と鬼人会の連合軍、こんなありがや。今日一番の山場が来るのは近江の本部へ戻った。ああ、俺もそのつもりだった。だからもしあんたが無所で体なまらせていたんなら、多分俺らはここまでだ。ふん、わしゃ今日という日に備えとったやで。なまっとるわけないやろが。あんたこそ年食って錆びついとるんやろな。いいだろう、少し希望が出てきた。お前はどうだ鶴野。はどうって、あんたらレジェンドとトリオで喧嘩できるんや。さっきから血たぎってしやがれ。上出来だ獅子堂。長いこと念入りに計画を進めてきたらしいな。
だが随分でかい穴がある。あ？ここで俺らを始末できなかった場合はどうなる？その時は何もかもご破産じゃねえのか。本当にここにいるお前らだけで俺たちを止められるのか。おもろいな。また動画撮っとけ。近江連合全員に俺らのお手柄見せな。ええ、老害どもはまとめて始末したる。今ここが新生近江連合の幕開けや。ぶち殺したれ。しゃあ、we're gonna need all the buns for this one. Get over there. あいつらは何とかする。持ちこたえてくれ。Stand there, Yao. You don't think this is part of your... You don't have anything to do with this, Yao?
こんなアホなことあるかい。おかげでいい肩慣らしになった。悪いが俺らの本番はこの後なんでな。まだ終わっとらんやろが。おめえ、let me guess, Serrano's gonna sacrifice himself for Watase. せっかくのスクープをすまんな。親父、よく来てくれましたね。俺が一番殺したかったのはあんただよ。わしもお前やったらそう考える。お前に殺されるんやったらしゃあない。あんたのそういうとこが好きだった。なんで裏切った。なんでだ、渡せ！悪いな。マジ今日は死ねんのや。ほざくな！さて、大行事？まだ嫌がったのか。Oh, fuck. You got JoJo'd. Part 4.あなた方のピンチかと思い切ってアクセルを踏んだんですが、少し過剰防衛でしたかね。花、なんでここに。うちもおるで。最近はうちでも赤目さんから蒼天堀の情報を仕入れてましてね。彼女は大したものです。この町一帯に目と耳を張り巡らせている。すると今日、死んだはずの西谷らしき人物が目撃されたと。ほんのついさっきな。それで余計なお世話かとも思いつつ様子を見に来たんです。手ぶらじゃなんなのでリムジンをお持ちしました。近江の若頭を乗せるならこれくらいのグレードでないと。スーツの替えもあるで、上流。あんた血まみれやんか。えらい気の利く味方がおるんやな。俺も驚いてるよ。親父の着替えもここにあります。どうやら腹痛い言って休んどる暇はなさそうやな。ああ、言ってなかったか。ここからが本番なんだぜ。分かっとるわ。ちょっとしみるかもしれんけど、見た目だけでも傷隠さな。これから近江を解散しよういうのにカッコつかへんやろ。自分とこの飼い犬にめっちゃ噛まれてましたって。痛いとこついてくんな、姉ちゃん。返す言葉もあらへんわ。お腹は血止めただけやからな。せいぜい動かんようにしとき。くそ、いった。あなたは休んでいるしかなさそうですね、鶴野さん。歩くのも辛いようではどうしようもないでしょう。アホ抜かせ。親父は腹まで刺されとるんやで。それに今日のために準備重ねてきたんはこの俺や。これからって時に外されてたまるかい。まったく、なんでそこまで上のために体を張れるのか。極道というのは気が知れません。こいつは今時珍しいタイプだがな。それより西谷はどうする。ご心配なく、すぐ大道寺の者が回収に来ます。
我々はぼちぼちここを出るとしましょう。みんなお待ちどうさん、渡瀬さんの傷隠しメイク完了や。もう近江の本部行ってええよ。うちはここでお見送りや。お、上流、何？あんたに初めて会った時はここまで世話になると思ってなかった。ありがとな、赤目。改めて礼を言う。なんや、そんなもんこれきり最後の別れみたいやんか。そうだな、少し固く言いすぎた。戻ったらまた上流に仕事用意しとくさかい。そん時はしっかり頼むで。ああ。So I guess Serrano just is just incapacitated because he can't walk. So that's why we don't see him. Oh, he's in the front. これでやっと最初の予定に戻ったな。いや、そうでもない。味方に感情しとった獅子道が消えて、わしは腹に刺し傷抱えとる。するのも足を負傷中や。その代わりにリムジンをご用意したじゃないですか。近江の若頭が泣き言ばかりでは困りますね。おいおい、お前もう黙っとれ。今のは一言余計どころの話じゃないで。こっちはガタキ殿のメイクで隠してるみや。しかも本部ついたら精一杯強がらなあかん。今だけ多めに見てくれや。それがお望みとあらば。花は近江の本部まであとどのくらいだ。10分もあれば着きます。つまり15分後には近江連合と東条会の解散が宣言される。どこ吹っ飛ばすかもわからん爆弾に火つけるっちゅうわけや。ああ、あんたは大層の役を買って出たもんだ。極道って歴史に引導を渡そうってんだからな。だがこれはあんたにしかできねえ。解散宣言の書状ってのがあるのか。うん、ちゃんと用意してある。まるで遺言でも書いとる気分になった。確かに似たようなもんかもな。鬼が出るか蛇が出るか、まあ最悪に備えとったら間違いないやろ。さすがに本家若頭の出迎えともなると壮観ですね。この人たちに向かって組は今日で解散というわけですか。もう黙っといてくれ。渡瀬、傷はどうだ。今人生で一番の痛みや。顔が引きつらんようこらえとる。お前は俺が守りきってみせる。誰にも指一本触れさせやしねえ。おい、やめや。惚れてまうやろ。He's raising him up. カシラ、よくお戻りで。お疲れ様でした。私はここまでです。無事終わることをお祈りしています。いろいろあったけど世話になったな、花輪さん。上流、あなたはこの先も大道寺のために働いていただきます。必ず生きて戻るように。ああ、moment our homies
わずかな人数で私たち関西近江連合が立ち上げられたのは100年以上前になります。創世記には敵対する組織との抗争も引き起こし、多くの人命が失われた歴史もあります。地域住民の皆様におかれては、我々に対して恐怖感、威圧感を抱かれた方々も多く、誠に申し訳ございませんでした。つきましては、現会長および組若頭、渡瀬勝の連名により、本日をもって関西近江連合を解散いたします。う、嘘やろ。大阪府警本部長殿。どないなってますんや、頭。何言うとるんや。東条会六代目堂島大吾だ。東条会？なんでそんなんがここに。この間ですね、東条会も近江連合と同じく本日をもって正式に解散する。俺と渡瀬さんは互いに今回の組織解散の見届け人だ。このことは病床にある近江連合会長並びに若頭代行荒川真澄も了承している。アホ抜かせ。なわけあるかいボギー。それ渡せ、この裏切り者が。I love this part. 西島、今日のために念入りに研いできたんやで。最初の餌食になんのは誰なんや。真島の兄さん。わしらはこれから大阪府警に解散届を出しに行く。文句が出るのは百も承知や。せやけどな、踊れらも極道やったら力ずくで止めてみろ。なるほど、そういうことやったんですが、荒川。あいつが荒川真澄だな。そうです。来ないな喧嘩。一生に一度きりや。そしたらとことん楽しめる方につかな。おもろないわな。お前も裏切るんか剣道。味方になると頼もしいね。なんや、おもろいことになってきましたな。で、今天道の横におるもじゃもじゃが昨夜話した春日です。ここで俺の都政も終わりだな。でもそれを一世一代の大喧嘩で締めくくれるわけだ。伝説の極道たちと一緒によ。血がたぎるってもんじゃねえか。始まりますぜ。ああ、狙われんのは渡瀬と大吾だ。誰も近づけさせない。くそが、いい加減にさらせ渡瀬。やべ、渡瀬。なんだ。やっぱり生きとったか。帰ってきよったな、堂島の竜が。あんたが見つけたのか。They played the music cue. Yes. あの人？何を言うとるね。そいつは臨時雇いのただの用心棒や。名前も知らんで。
こっちは任せろ。お前ら前だけ見てりゃいい。後ろは俺が死んでも守る。誰だか死ねが美味しいとこ持っていけやる。くっそー、マジか。キリュウさん一人だけカッコつけすぎ。So canonically, Cerrone just gets sidelined in the cinematic. おかわりと行こうか。まだまだ食い足りねえぞこら。Man, Yakuza 7 did him dirty. So Cerrone didn't get a spot in the cutscene at all. この調子だとまだまだ増えますぜ。俺が追い返す。悪いが、ここを通してやるわけにはいかねえ。どうしてもってんなら、この俺が相手になる。You bastard. You and your fucking guns. Not dead. Buns. I have to use all my other snacks now. What? I pressed A! Fine. We'll do this then.
That was bullshit. I pressed A at the right time. これで全部け。やったぜ。キリュウさん、気悪うすんなや。堂島さん、わしのその用心棒はあんたらに呼ばれる名前を持っとらん。よう似た知り合いがおるかもしれんけど別人や。いやしかし、用心棒の派遣元は大道なんたらいうお寺さんやったな。これ以上は察してくれや。わかりました。さあ、ここはもうええ、行きましょう。俺がご案内します。じゃあな、カスガ、一つ借りとくぜ。なーい、思ったより軽かったな。あっけなかったんちゃうか。その割に行き上がっとったやないか。俺かてゲロ吐きそうやったで。けどこれで全部しまいか。近江も東条会も泡と消えるわけやな。おお、せや、ほんならパーッと打ち上げてもどうや。うまいホルモンでもつつこうや。ご活躍の用心棒さんも一緒にな。悪いが遠慮する。少しくらいええやないか。もともと俺はお前が死んだなんて信じとらんかったで、キリュウちゃん。人違いだ。あんたとは初対面だよ。なんや、俺にまでこんなくだらん芝居に付き合い言うんか。無理に付き合ってもらう必要はねえ。俺がこっから帰りゃ済む話だ。わかったわかった。そしたらもうちょい芝居に付き合うてるわ。せやからまだ帰んなや。あ、何や。シシド、お前まだ。えらいさっきの困った名刺取る。あいつは俺の客だ。まだ蹴りがついてなかったんでな。何や、お前しばらく身内に弱なったんか。それがあいつが強いかや。俺が生きとる限りお前らはこっから倒産。近江連合ぶっ壊す言うんやったらその前に俺を殺さな。もう終わりや、獅子殿。見苦しいもうええ加減にせ。雑魚は引っ込んどけ。するの何やと。手負いの獣やな。もうなくすもんはないっちゅうわけや。おれやっとるんや、マジマ。なるほどな。離さんかい。こんなもんかいな。見てみ、まだ死んどらんで。この俺も近江連合もせやろが。こういうしぶといところがうちの強みやったな。
渡瀬さん、その傷。親父、これは警察行く前にまた着替えなあかん。お前らいいか、ここでこいつらの弾取らな、極道はほんまにしまいや。たったこんだけ相手に本部潰されて、この先惨めに負け犬の烙印押されて生きるんか。俺らは最強の近江連合やろか。そうや、強さと恐怖が人を支配するんや。極道の意地見せたらんかい。クソ、あいつを黙らせねえと。いいんだ、気が済むまで言わせてやる。こいつらの裏切りは何年も前から始まっとったんや。ずっと裏に隠れながら糸引いとった。俺らを踊らせて高見の見物決め込んどったんや。そんな奴らに好き放題されてええんか。言い訳あるかい。解散届け、親父がケツ吹く神にしたれ。登場界のチンカスどもも殺したれ。邪魔するもんは皆殺しや。血の雨降らしたるわい。あちらさん盛り上がってきたな。だからこうなる前に黙らせようと。これでいい。は？全部吐き出させなきゃあいつらだって受け入れられやしねえよ。宍戸も西谷も言ってみりゃ王道のヤクザだ。力を誇示して周りを操り、てめえの欲望と野心を満たすためには手段を選ばない。組織としての極道はああいうやつを便利に使ってきたはずだ。それを清算しようってんなら俺たちは真っ向から受け止めて叩き潰さなきゃなんねえ。引導を渡すってのはそういうことだ。今ここでそんな真似俺ら以外の誰にできる。用心棒の言う通りや。A guy with no name, yeah. あいつら力でねじ伏せてなんぼ。せやろ、道島さん。これじゃまるで俺だけ臆病もんだ。何言ってる。こいつは全部お前と渡瀬で始めたことだ。日本の二大極道に幕を引く。臆病もんがそんなの思いつけるかよ。Balls out。わかりましたよ。Balls out、ダイゴ。ならこれが登場会最後の花火だ。Yes. We get a team battle for our homies. This is like the most fan service-y fight they could possibly have made. Four face! Okay, inventory. Time to go all out, guys. Okay,
So we bait all of those. Let's have our, let's see, eggs. You can't even switch stances. You have to fight this like a true Yakuza. Fuck you, gunman. Who has a gun? Inventory? Eggs. Yeah, take a shit here, bitch. キルさん、あっちです。あいつが本部の方に。ケリつけようやないか。キリエ。シシド。踊れら。まだ終わっとらんわい。行けや、キリエ。こっちは俺らで十分や。雑魚は任せとけ。あいつはお前の客なんやろ。なら、お前の手で直接引導渡したり、きっちり思い知らせてこいや。わかった。ここは頼んだぜ。初対面のあんたたち。相変わらず頑固やな。場所に座ったもんが日本のヤクザの頂点に立つ。ここで話す言葉一つで日本中の極道が右にも左にも動く。それが近江連合のドンの価値や。もうそんな時代じゃない。それはお前も分かっているはずだ。分からへんわそのエナモン。一度でも登場界のトップに立ったあんたにはどうでもええことかもしれん。せやけど俺らみたいなヤクザやることでしか生きていかれへん連中にはここしかないんや。ここが生きていくために必要な夢なんや。夢か。あんたみたいに
てっぺん取ったエリートには分からへんやろな。お前らが勝手に奪っていったもんの大きさが。分かるさ。なんやと。いくら名を消しても、いくら自分を偽っても、根は俺も同じ。てめえより強いやつがいると聞けば喧嘩して倒したくなる。自分が一番強いということを証明して勝ち誇りたい。そんなもんだ。せやったら、なんで大解散なんぞに手貸したんや。なんで俺らからヤクザの夢奪ったんや。簡単だ。俺らヤクザモンが持っている夢なんてのは、毎日を必死に生きている人たちの夢に比べたらゴミみたいなもんだからだ。キリュウ、お前のせいで最後の最後に全部ぶち壊しや。お前だけはこの手で始末したる。その後は沖縄のガキどもや。俺を揺さぶってるつもりなんだろうが、お前とはここできっちり片をつける。どんな小賢しい真似してこようがな。はっ、その言葉全部そっくり返したる。何が伝説の極道や。全員まとめて首さらしたるわい。Inventory. Sandwich time. They should both be dead after that.
you bitch. Seat, son. Oh, now he uses agent style. Get over here! Fuck physics! He's not going to be in Like a Dragon 2. Gaiden.
何を見下ろしとるんや。近江連合は今日をもって解散や。お前らがいくら吠えても親父や東条会を止められんかった。こっちの勝ちや。ええ勝負やったな。うん、褒めたるわ。行くで。もうここでやれることはない。渡せ。よかったらお送りしますよ。また渡瀬さんの新しい着替えも持ってきたで。本当に気が引くな。さあ乗ってください。多分全員乗れるでしょう。あんたやってくれたな。大道場ペテンにかけるなんてよ。たかが極道にしちゃ大したもんだ。個人的にはこのままぶっ殺してやりたいとこだが、いいエージェントになるから生かしとけだとさ。これから一生きっちり首をはめてやるからな。安心しろ。西谷も一緒だから寂しくねえぞ。No shit, the Daidoji took him and Nishitani. I wonder if that's gonna play into, yeah, eight or infinite wealth, I guess.It has to, right? 珍しいですね。もう座禅は飽きましたか。Well, you can meditate with some folks. シャバの空気が抜けきんなくてな。そう言ったら住職が一本くれたんだ。悟りへの道は遠く険しい。たまには一息入れるのもいいでしょう。どうもここで悟りを開けるとは思えませんね。これは手厳しい。新しい仕事か。いえ、あなたはもう少しほとぼりを冷ました方がいいでしょうから。大阪に続き横浜でもご活躍したばかりです。まあそうだな。伝説の竜が後継者に選んだのは春日一番。そういえば彼はあなたとどこか似ている気がします。人の罪をかぶって刑務所に入ったりするあたり。いや、それはヤクザのお家芸でしたか。後継者なんて俺にそんなおこがましい考えはねえよ。ただあの合同解散の後、結果的にあいつが背負っちまった重荷を少しだけ軽くしてやりたいと思った。あなたが働きかける前、彼は出所したてのヤクザ崩れでしかありませんでした。そんな男が権力に溺れる青木亮を止めるまでになったんです。大道寺としても青木の独走は見過ごせないところでした。あなたの後押しがなければきっと春日の活躍もなかったのでは。俺があいつを強くしたわけじゃねえ。強いあいつにたまたま俺が巡り合った、それだけのことだ。しかしですね、さっきから何が言いてんだ。そろそろ本題に入れよ。用があってきたんだろ。おっと、そうでした。大道寺からあなたの今回の労をねぎらいたいと褒美が出されました。ん？あなたの功績は大きいですよ。前にも言いましたね、何せ500億の利権です。
ついでに私個人としては命も救われている。それを仮のままにしておくのはあまり気持ちいいものじゃありません。そこでまずはこれをお見せすることにしました。ちょっと初めて見るでしょう。そこは沖縄のあなたのお墓です。我々の隠しカメラが撮影していました。桐生一馬の大事な子供たちを監視するために。その日はあなたの命日でした。ああ。Where's Yuta? ハルト君は4歳でしたか。可愛い盛りです。カメラが遠いのは、我々の監視がバレないためなのであしからず。最後にお参りしている二人は太一君と彩子さんです。ところがこの後レンズが反射してしまったのか、彩子さんがカメラに気づいてしまいます。ねえ太一、これカメラだよね。 What, are you guys detectives now?そうみたい。おじさんのお墓に向いてる？隠し撮りしてんだ。多分俺たちのこと。じゃあもしかしてこれおじさんが仕掛けたとか？おじさんがやっぱり死んでなかったとしたらそうかもな。やっほ、おじさん。ちょ、あんた何やってんの？だってこれおじさんが見るかもしんないんだろ。え？ダメで、もともと別にいいじゃん。ねえおじさん、俺のことわかる？太一、それに綾子姉ちゃん。 She was the racist one, right? こっちはみんな元気。はるか姉ちゃんもハルトもね。シロも泉もコージ、ミツオ、リオナ、エリ、みんな元気だし、それに実はみんなおじさんが死んだなんて信じてなかったりする。本気でだよ。おじさん、俺消防士になったんだ。何かあってみんなが勇気を出せないでいる時、真っ先に人を助けられる人間になりたいと思ってさ。多分おじさんの背中を見て育ったからだよ。私はね、小さな会社でジムやってる。ちゃんと就活も頑張ったんだ。コージもサラリーマンになった。リオナはアパレル業界、エリは今保育士目指してる、泉はトリマーになったの。マメで練習してた。ミツオはとりあえずフリーター、シロンは理系を専攻してる、ハルトは今やんちゃなんだよね。目離すとすぐどっか行っちゃって、ハルカ姉ちゃんとユウキさん困らせてる。きっと何か事情があるんでしょ。生きてたら絶対俺たちに会いに来るもんな。もし本当にこれを見てたらさ、何か合図をくれない？もう私たちは自力で何とかやってるし、おじさんに面倒見てほしいなんて言わない。ただもしかしておじさんは一人で寂しいんじゃないかなって。合図が来たとしても朝顔のみんな以外には内緒にしとく。それでいつかおじさんが帰ってきてよくなるまでおとなしく待つよ。そうそう、私も大地ももうお酒飲めるし、絶対楽しいよ。いっぱい話すことあるんだから。あ、そうだ、俺たち明日また来るよ。
おじさんに渡したいものがあるんだ。はるか姉ちゃんたちもカメラに話してもらいたいし。おじさんに渡したいものって？そっか、それいいね。じゃあまた明日。じゃあね、おじさん。あいにくカメラは現地のエージェントがすぐに取り外しました。監視対象にバレた以上、妥当な判断です。そうだな。あなたにこの映像を見せることが果たして褒美になるのか検討をしました。いや、見せてくれて感謝する。太一君はさっきあなたに渡したいものがあると言っていましたね。隠しカメラを回収した翌日、その場所へ朝顔の子供たちがやってきて、絵の入った筒を置いていきました。ですが、死んだはずの桐生一馬が絵を持ち帰ったと思われるわけにはいきません。そこで現地のエージェントは中の絵を撮影だけして元に戻しておきました。ハルト君が描いた絵です。真ん中にいるのがあなたでしょうか。うまい絵だな、ハルト。見ろよ、4歳ってのはもう字が書けんのか。最後に会った時、あいつはまた喋れもしなかったなのに。立派にやってますよ、はるかさんも他の子たちも。まったくだ、あいつらはとっくに自分の足で立って歩いてる。なのに俺が一人で寂しいって口に出すことさえできずにいた。子離れできてなかったのは俺だけだったんだな。さっき男の子が何かあった時最初に勇気を出して動ける人間になりたいと言ってました。子供たちにとってあなたはそういう人間だったんですね。今の俺が耳の痛い言葉だ。ここで座禅する以外やることもね。そういえばあなたには花輪さんが休暇で旅を進めてましたな。もう上にも話は通ってますよ。休暇の期限は決まっていません。その気があるならぜひ。ただし誤解のないように、桐生一馬の死はこれからも貫いていただきます。どこへ行こうと我々の組織があなたから目を離すことはありません。もう修行は終わりか。私もこの寺も形ばかりのものです。お望みなら修行はどこででもできますよ。お行きなさい。最初の目的地はハワイですか？いや、そいつは最後のお楽しみだ。相変わらず自分のやりたいことは後回し。あなたらしい。
主任はよほど桐生さんを信頼なさっているということでしょうか。ただの計算づくだよ。手柄を挙げた者には見合った待遇を与える。新将出発ってやつだ。彼には恩を着せた方がいいし、それで組織の他の駒にもいい影響を与える。もう一つ、道島の竜は味方として心強い分、敵に回したくはない。ああ、だからといって馴れ合いはしない。その点花輪君はよくわきまえてんだろう。もちろんです。偽名の身分証、クレジットカードなど一式揃えておきました。手間を取らせたな。Itachi Suzuki. 一派からの許しが出たというだけのことです。あなたとはあくまで管理するものとされるもの。友人にでもなったと勘違いされては今後に支障をきたします。ああ、俺とあんたは He's just being scenario of us. 上流では偽名に不向きです。勝手ながら鈴木太一としておきました。昔この偽名で身を隠していたことがある。存じてますよ。あんたらにそれを教えたことはなかったはずだがな。実は私、大道寺の人間になるより以前、別のつてであなたを知る機会がありましてね。初耳だよ。私もあなたと同じなんです。何がだ。新たな人生を手に入れるために自ら名を消した男の一人。要するに、まだまだあなたの知らない秘密があります。もうそういう話にもなれた。どうぞお気をつけて。またな。Yay! We finished Like the Dragon Gaiden, the man who erased his name. What a jumble of words that was. Alright, thoughts. I mean, it is a shorter experience, but I think...You know what, for the story they were trying to tell? Perfect length. My only criticisms really is that it does feel like they force a lot of the side stuff on you. Like, I'm gonna do some of it anyway, right? You know me, I like doing side shit. But the story does have this whole, oh wait, we should wait for a while, maybe you should do this side bullshit for a while. Oh hey, there's Kason. Yeah, so that to me was like, There are points in other Yakuza games that are like that, but here it felt like it was happening a little too often. That's my only main criticism. As for the story, like, I didn't think there was going to be much more to Yakuza 7 to tell, but there it was. They had a lot more story to tell there, and it's cool getting to see that side of it. And it is fun getting to play Kiryu again with a completely different stance to use. But I'm just happy we got to see this part of the story. Yeah. Again, only criticism is that it kind of forced some optional stuff on you a little too much. Lengthwise, like, I was told the game was going to be like 10 to 20 hours, but we ended up spending almost 30 hours playing it, I think. That's just how I roll, I guess. I wasn't expecting this to take a long time for me to finish through, but we still ended up spending a few weeks on this. No complaints, though. I enjoyed every moment of it. But yeah, combat-wise, I still feel that Lost Judgment is a bit more clean or a bit more fluid.
But in all fairness, Lost Judgment had 4 different stances, right? Well, 3 really, but you get Boxer has the Kubota stance. And yeah. But not just criticize Agent Style. I think Agent Style is a lot of fun. But let's be real here. Spider and Serpent, they're the goats there, you know? Firefly, I feel like there isn't enough precision to it. And what was it, Hornet? Yeah, like it's fun to annoy the enemies, but it's not really that useful from what I feel, from what how I played it. It was nice being able to do all the mortal reversals that you got to do back in Lost Judgment. Now here, I was never really good at doing them previously, but here I kind of forced myself to learn how to do that again. And we got most of the time. There were instances where I felt like the game cheated me. I definitely held down the bumper and pressed A, damn it. And there were still times where it didn't quite work out for me. But again, you know, I'm not the best at these games or anything like that. I had to eat through quite a few buns to make it through some of those fights, but still, yeah, we had a good time. I'm sure with enough practice, I probably could have gone through it without having to use so many recovery items. But that's not the point, you know. We're just here to enjoy the game and appreciate the mechanics for what they are. I don't need to become an expert. I don't need to grind through all of the fucking tournament arc shit. I never really bothered with that stuff in the previous games. Like, they're fun for those who are into it, if you really like the combat system. But still, I just like focusing on the story and the side stories and moving on. Because if I didn't, I'd still be stuck on Yakuza 5 probably right now. Lord knows how long that game fucking was. So, yeah, like, it's honestly not bad getting a smaller experience in this franchise, I feel. Like, I remember playing through, the Kaito Files for Lost Judgment, really enjoying that too. There's nothing wrong with having a shorter, easily digested experience, as long as it's priced correctly. I feel like Gaiden might be priced more relatively compared to the type of content you got from previous games. Like, 7 obviously could have gone on for a hundred something hours, right? And it was only like, $20 more than this game, or $10 more than this game, so... but hey, I'm a sucker for these games, and $50, no big deal for me. Also, it's on Game Pass, so if you subscribe to Game Pass, no big deal there either. I'm sort of grandfathered into playing it on Steam, though. I have to. I bought Zero when it came out on Steam, and been buying all the other games on Steam as well, so I can't help but get it there. But it's fine. I like owning the games. I love them that much, so I'll keep buying them to show my support. As long as they're still good, of course. So I know, but yeah, a little bit before moving on, but yeah, overall great game. Value proposition is objectively worse than some of the other games that have come out in the series, but it's gonna go down in price over time anyway. And there's still a lot of value in the experience if you're willing to go through all the side content, but if not, understandable. Great combat, fun combat. Not the best, I feel, but still pretty damn fun. Story-wise, if you like Yakuza, you're gonna love this, okay? If you like 7, you're gonna really appreciate the complimentary story you get out of this. It's so great seeing this other side to Kiryu, you know? Seeing him finally be vulnerable for once at the end there. Getting to see that perspective of him. And of course, I really love having a team fight with the Tojo squad. I don't think we ever really had a moment where with Daigo, Saijima, Majima, we never really got, you know, that team up before. So it's just great seeing that canonically for once
We did sort of have a team up back in like Isshin, but that doesn't count. That's not the same canon. Yeah, overall, love the game. And here's a teaser for 8. So this was the church that Yumi went to? Okay. Is the engraving from Zero, Kiwami. To be continued. There. Now we can play the trial version. But I don't think I'm gonna do it, guys. Here's the way I see it. There's only 2 months before Like a Dragon 8 Infinite Wealth comes out. And we're gonna be playing that game a lot. We're gonna be putting in so many fucking hours on that thing. Well, I don't wanna water it down by playing the demo. I know I'm gonna play it, okay? I know I'm gonna play the main game when it comes out, so I'm gonna abstain. As difficult as it may be, I'm going to abstain from playing the trial. Because we're going to spend plenty of time with Infinite Wealth once it comes out. Alright. Yeah, that's going to be it for this evening. For anyone who was watching, thank you for watching. I really appreciate it. We'll play something next time. I don't know if we want to dip our toes back into Starfield again. I mean, we still have another month or two before Infinite Wealth, so I'll try to see if I can fit something else in. Maybe alternate between that and whatever Starfield we do, because I do want to wrap up Starfield eventually. Maybe I'll just like burn through it quickly as possible before Christmas. We'll see about that, but yeah. Don't worry, we'll have more Like a Dragon content in January. 2024, whenever it comes out. Alright, that's it. Good night, everyone. Bye-bye.